面白い雑学5選。1、朝ごはんを食べたらうんちが出る人は胃結腸反射という体の働き、食べ物外に入ると大腸が働き腸が便を送り出そうとして排便をしたくなる。2、胃は自分自身を溶かさないように毎日新しく作り変えられている。胃酸は鉄すら溶かす強さだが、胃の粘膜は3から4日でほぼ再生する。3、人間は一生のうちに約2万リットルの唾液を出す。これは大型トラック10台分の満タンの水量に相当する。4、脳は体重の約 2% しかないのに、全エネルギーの約 20% もを使う。体の中で最もエネルギーを消費する器官である。5、脳は痛みを感じない。痛覚受容体がないため、脳の手術は覚醒状態で行われることもある。